8月20日水曜日、日経先物トレード戦略。昨日の朝お伝えした通り、4時間足情報ウェッジからの下落となりました。実際の現場では上下をしながらの下落なので、安易に売っても戻りで切らされてしまいます。トレードは緻密な分析と厳密なルールが必要になります。今日のトレード方針を知りたい方は今朝の YouTube 動画で、